こんにちは、マヤアリカです。今回はエルサレム新市街にあるエルサレム市民の台所マハネ・イェフダ市場の食べ歩きの様子をお届けします。よくイスラエルの料理ってどんな料理と聞かれるんですけれども、世界各国からの移民がいるため、食べようと思えば各国の料理を味わうことができます。ただ一般的なレストランなどではやはりアラブ系の中東料理に近いものが多いようでした。それでは早速本編スタートです。マハネ・イェフダ市場は今回私が泊まっていたアビタルホテルから徒歩3分ほどのところにあります。今だいたい朝の9時前なんですね。だいぶ徐々にお店が開き始めた感じですかね。マハネ・フダーストリートって書いてありますね。あそこに、ここの通りですね。今なんか開店準備が進んでるような感じかも。フルーツ屋さん、オリーブ、これアラブのお菓子ですね。バクラバっていうパイ生地に蜜がめちゃくちゃかかってるやつです。これ美味しいんですよね。でフルーツジュースですね。めっちゃ香辛料の匂いがする。なんかアラブのスープみたいな感じ。はい。わあ。ハロー。わ、なんか細いとこ入ってみましょう。めっちゃオクラが売ってる。まだ今品出し中ですね。ここはお肉屋さんだ。スパイス屋さんだ。ここはおしゃれなカフェですね。おしゃれだ。はーいハロー。わあ、みんな食べてる。素敵。うわ、ビールだ。すごい。結構市場ってもうちょっと早い時間からすでに賑わってるのかと思ったら、意外とそうでもないみたいですね。チーズ屋さん、ここかな。なんかね、すごい焼きたてで美味しいパン屋さんがあるっていう噂を、地元の YouTuber 情報なんですけど見てて、でそれをすごいね買いたいと思ってたんですよね。うわわー、ジュースだ。美味しそう。なんかザクロのジュースがねすごい有名って聞いたんですよね。ザクロって、これだ、これなんて言うんだろう。こっちは陶器。かわいいネックレス。100シケルぐらいですね。99シケルだから4000円ぐらいか。結構いい値段しますけども、なんかイスラミックですごく素敵ですね。なんか結構看板に10時からって書いてあるところが多くてですね、10時ぐらいになったら本格的にいろんなお店が開き始めるっぽいです。ここアイス屋さんみたいな感じで、こういうスムージー6シケルですね。だいたい240円ぐらいなので比較的安めですけれども、結構ね駄菓子屋のかき氷みたいな感じの色をしてますけどもね、暑い時にはかなり重宝しそうです。こちらワイン屋さん、3本で100シェケル、4000円ぐらいですね。1本だいたい1000円ちょっとで買えそうです。ここだ、有名なバクラバ屋さん、焼きたて。
はい、ここチョコレートとか、わあ、詰め合わせ選べるのかな。ここのベーカリーが地元の YouTuber が絶賛してたところなんですね。で、地元の人が今買ってましたけれども、袋をおもむろに取って手でこうやって取ってました。まあ、自分で買う分には問題ないのかもしれないですね。どうしよう、なんか食べたくなってきましたね。あれはもう明日の朝ごはんっていう感じで多分買いに来るんですけれども、なんかさっきのパンケーキみたいなのもちょっと気になるなって感じですね。焼きたてパンケーキで、時間がねもっと進んでくると混んじゃうかもしれないから、空いてるうちに食べた方がいいかもですね。こういう白壁の家がすごくエルサレムっぽいですけれども、これエルサレムストーンって言って、エルサレムで家を建てるときはこのエルサレムストーンで白い家を建てなければならないっていう風に、なんか景観法みたいなので決まっているそうです。なのですごく統一されててすごく素敵ですね。出窓に緑とかお花が飾ってある感じが最高です。なんかお菓子とか紅茶みたいな感じですね。チャイって書いてある。なんかアラブ菓子の羊羹みたいな、マシュマロみたいなのもありますね。うわー、すごいナッツ。甘いけど結構体に良さそう。これ多分さっきもグミみたいなのあったんですけど、お茶に入れるっぽい感じもしますね。もちろんこれ自体でも食べられるけど、なんかお茶にこうやって入ってる感じがする。のお店の看板には10時から19時30分とかって書いてありますね。で、フライデー金曜日だけ8時から3時までですね。安息日なのでその日は早く閉まるんですね。なのでちょっと空いてるうちにさっきのカフェに入ってちょっとくつろごうかなと思います。こちらのザクロのジュース今買いましたけれども、なんとこれで25シュケルなのでだいたい1000円ぐらいします。めっちゃ高いですね。でも1回ちょっとザクロのジュース飲みたいなと思ってたので、まあしょうがないですね。100% なんでめっちゃ美味しい。すっごいビタミン C。 はい、こちらのアラブ菓子、先ほどのおじさんから買いましたけれども、これで10シュケルなのでだいたい400円ぐらいですね。なのでこのジュースがめっちゃ高いですね。25だから1000円ぐらいで、このセットでなんと1400円という感じで、市場だから安いっていう感じではなさそうです。なんかかなり観光地価格ですね。で、これオーダーしたら、その場でピスタチオの粉をかけてくださって、そしてこのシロップみたいなのを上からタラーって垂らしてくれました。じゃあすでにもう空港でマックのセットを平らげてるんですけれどもね、まだ数時間しか経ってないですけれども、エルサレム第1弾の朝ごはんいただきたいと思います。なんか中に白いクリームみたいなのが入ってるんですよね。これが何なのかがすごい気になる。いただきます。マシュマロだ。なんかこの細いパイ生地みたいなのがありますけれども、その細いパイ生地の間にマシュマロみたいな柔らかいのが、メレンゲみたいな感じですね。その甘いメレンゲが挟まってます。そこにさらにシロップがかかってるので、もう本当に甘い。これはこの大きさにしといてよかったわ。さっきのパンケーキサイズだったらかなりヘビーでしたし、なんか30シュケルって言ったかな。なのでパンケーキサイズだと1200円ぐらいするんですよね。なので日本のグルメパンケーキと同じぐらいの値段しますけれども、まあこれ10シュケルなんで、正解ですね。これ以上の量は食べられない、甘くて。ザクロジュースがめっちゃ癒し系です。なんかザクロの酸っぱさが完全に消えるぐらい、このクナッペっていうお菓子が甘いすごい。
朝とは全然にぎわい方が違いますね。あ、ここファラフェルだ。なんかこの屋台すごい人気。周りにこの辺の人たちみんな食べてます。何なんだろう。なんか日本でいう10円パンみたいな感じですかね。チーズが入ってるおやきみたいな感じですね。こちらイスラエルの10円パンですね。中にチーズが入ってるのをゲットしました。これなんと14シュケルっていうことだったので500円ぐらいですかね。意外と安くてびっくりしました。ちょっと一口いただいてみます。焼きたてですね。本当なんか真っ白なちょっとしょっぱいチーズが入ってるパンって感じですね。ここですね。22シケルのファラフェルサンド頼みたいと思います。はい、今市場でねお買い物してきて飲み物も必要なので買ってきたんですけれども、これ3本でなんと1400円ぐらいしました。これがねお水かと思ったらなんかアプリコット桃の天然水みたいなそんな感じなんですね。ちょっとフレーバーがついたやつで、これで16シュケルですので、これでね621円。なんと 1.5 リットルありますけどめちゃくちゃやっぱ高いですよね。でこれが水なんですけれども、これが10シュケルなんでこれで400円ぐらいなので、まあ日本でこれ200円ぐらいかな。なので倍ぐらいしますね。でコーラが9シュケルなんでこれで350円ぐらいなので、これ2つで1000円って感じですかね。600円400円みたいな。でこれが350円ぐらいって感じで1350円って感じです。どうでしょう、かなりちょっと高めですね。でこちらファラフェル屋さん、さっきのところで買ってきたんですけれども、すっごい大きいですよね。なんかすごいボリューミーっぽかったので一番ちっちゃいサイズでこれです。これで15シケルですね。これはかなりお得な感じしますね。ずっしりとこのひよこ豆のコロッケが多分3つか4つか入っていて、そしてコールスローとか、あとはこのポテトとか玉ねぎとか、なんかたくさんもうなんかサブウェイ状態でした。これも入れるこれも入れるみたいな感じで、全部イエスイエスって言ったらエブリシングとか言って全部入れてくれました。そしたらこんな感じのめちゃくちゃボリューミーなものができました。でこれで15シュケルって結構安いなっていう感じなので、物によってなんか高かったり安かったりっていう感覚がありますね。はい、ではこんな感じで窓辺でいただきます。アラブの国でもたくさん食べてきましたけど、ファラフェルはこんなにでっかいの初めてかもしれないです。うまい。おいしい。まあイスラエルの人たちも体大きい人たちが多いですからね、やっぱりたくさん食べるんだろうな。なんか女の人でもみんな背高いです結構。そうそう、揚げナスみたいなのも入ってて、この揚げナスが嬉しい。今回狙って市場の近くのホテルにしたんですけれども、大正解ですね。市場はちょっと1回行っただけでは食べきれないので、こうやって毎日ちょこちょこ通うことによっていろんなのを食べようかなっていう作戦です。やっぱりファラフェルだけじゃちょっと味が締まらないので、家から持ってきた海鮮チゲスープを加えてちょっと味を締めたいと思います。めっちゃ美味しそう。こういうスープいいですよね。持ってくるとめっちゃ重宝します。おはようございます。イスラエル2日目の朝になりました。ちょっとまだ6時間ぐらいの時差ボケが若干ありますけれども、なんでかなり早朝に起きちゃったんですが、とても爽やかな朝を迎えることができました。で、今昨日市場で買ってきたパンも温めて朝ごはんができました。こちら昨日の大人気の赤いパン屋さんで買ったものです。で、飲み物は日本から持ってきた黒糖きな粉のプロテインです。
よし、じゃあこれ中身を切ってみます。なんだろう、なんかしょっぱい系もあるといいなと思って狙ったんですけど、中身がなんだか分かりませんね。あ、これなんかチーズっぽいかな。そんな感じですね。でこれはなんだろう、なんか春巻きっぽいですよね。パイ生地にカスタードクリームみたいな感じですかね。あ、これはカスタードクリームですね。こんな感じです。かなりボロボロになりますね。これがご飯系なんじゃないかなって思ったんですけど、そんな感じ。なんかお豆のペーストみたいな感じのが入ってそうですね。では実食してみます。いただきます。じゃあさっきのちょっとチーズかなって思ったやつからいってみたいと思います。中が白い。チーズだ。本当にプレーンなチーズって感じで、塩気が効いてていい感じのアクセントになってます。これもしかしたら昨日のなんか10円パンみたいなやつに入ったチーズかもしれない。本当に真っ白なチーズですね。でこの赤い方、こっちも食べてみます。トマト味のなんかペーストなんですけども、よくわかんないですね。食べてみても何が主原料なのかが。なんかこれこんな感じで、ちょっとピーマンが見えます。なのでなんかの野菜の煮込みみたいな感じですね。どっちみち多分ベジタリアンな感じがします。でも味は本当になんか美味しい。全然抵抗ない感じ。で上にはちょっとしたごまみたいなのもかかってていいですね。朝ごはんとしても最適な感じです。春巻きほんとボロボロになる。全然取れない。こっちの春巻き食べてみます。カスタードクリームっぽいです。うわ、本当に優しい味のカスタードクリームですね。でこちらの最後のデニッシュみたいなやつですけれども、こちらはデニッシュパンでレーズンが入ってると思います。これメキシコの朝ごはんのビュッフェでも必ず取ってたやつです。なんか私レーズンデニッシュ大好きで、あると必ず取っちゃいます。美味しい。こんな感じでそんなにヘビーな朝ごはんではないですけど、ちょっと腹ごしらえをして、で今日は旧市街で美味しいものを見つけたらまた食べたいと思います。それではもう8時過ぎたのかな。8時過ぎになってますので、今から食べて急いで準備をします。今日のお昼はこの巨大ポテトにしてみたいと思います。メニューはこんな感じで、だいたい普通のポテトを頼んで1500円とかで、スイートポテトになると1600円ぐらいです。ただ写真見るとめちゃくちゃ美味しそうなんですよね。これを頼みました。めっちゃポテトほぐしてます。マッシュポテトみたいな感じにしてる。でかっ。塩コショウかなですね。チーズ超大量。あっちでなんかソースかけてますね。揚げナスですね。細かく切ったナス。卵を細かくしてます。謎の緑のソース。はい、では中身がどんな感じか早速開いてみます。熱っ。
めっちゃ熱々。よいしょ。かなりでかいですね。普通のなんか大きいお弁当ぐらいの大きさです。わー、すごい。出来たてほやほや。こんな感じでチーズとポテトにマッシュポテトみたいな感じになってますね。で、ナスとか卵とか、あとはなんか緑色のソースがかかった食べ物です。では実食いただきます。うわ、すごい。チーズめっちゃ伸びる。美味しい。間違いないですね、この味は。結構オリーブが効いてるかな。この緑のソースもほとんど主張がない感じですね。バジルソースみたいな感じです。ほんと美味しい。これこの日は夕食を食べに再び市場に来てみました。どうも市場は夕方が一番にぎわっているようです。夕方になるとバーが賑やかです。What's this? Aiba. Aiba. Can I try some? Sweet? Thank you. ちょっと食べてみます。甘いそうです。なんて言うんだろうこれ。なんかよくわかんないんですけど、日本にはないですね、こういうタイプは。日本で一番近いのはなんかきな粉に蜜を混ぜて黒蜜で固めたみたいな、そんな感じの食感なんですけれども、味はピーナッツみたいな感じですね。もしかしたらピーナッツの粉かなんかをなんかシロップで固めたみたいな感じかもしれません。後でちょっと調べてみたいと思います。こちらのレバノン料理のベジタリアンのレストランに入ってみました。Huge. Yeah. Wow. Could you put this one here to take a picture? Yes, please. Wow. Like that? Yes, please. Thank you. Perfect. Thank you. すごい量のご飯が来ました。これはさすがに食べきれないかもしれないですね。これで70シケルなのでだいたい2800円ぐらいします。でもこのボリュームだったら分かりますね。ではこの巨大プレートいただきます。ベリーグー。おいしいおいしい。おいしいおいしい。おいしいおいしい。Hello Japan. I love Japanese. I love you. なんか野菜の炊き込みご飯みたいな感じで、ひよこ豆とかいろんな野菜が入ってます。ですごくジューシーで柔らかい。なので日本人向けですね、これは。This one is okra. Okra. Lady finger. You must Yes. eat with this. I want to try. Thank you. 先ほどのお店のおばさんがこんなオクラのスープをサービスしてくれました。おそらくトマト煮込みのオクラのスープだと思います。さらになんとこんなひよこ豆のペーストフムスまでサービスでいただいてしまいました。すごい超大盤振る舞い。フムス食べたかったのでめちゃくちゃ嬉しいです。わ、メニメニパラフェルまで来ました。これすごいですね。わお。あ、トマトスープめっちゃ味がしっかり
かりしてる。美味しい。これをご飯にかけてみます。美味しい。めちゃくちゃ癒されます。いただきます。フムスは鉄板ですね。絶対ここに来たら1回は食べようと思ってたので、これで念願が果たせました。ナイス、very nice。You put this one inside, like this. Ah, this okay。このひよこ豆のコロッケ、ファラフェルをこの中にこうやってつけてディップして食べると美味しいそうです。レバノン料理のおばちゃんすっごい優しかったです。で結局こうやって持ち帰りのお弁当までちゃんと用意してくれました。これで明日のお昼ご飯がゲットできましたので、あとは明日の朝ごはんのパンだけ買えばもう完璧です。それでは最後までご視聴いただきましてありがとうございました。次回はエルサレム旧市街のグルメとお土産物屋さんの情報をお届けします。それではまた次回の Vlog でお会いしましょう。